他自己买的。今天要打扫卫生，因为那个房间装修完了，是不是？看好不好用？外面也不贵，100来块钱。嘿嘿。もろゴン全部出そうウェイセン。でも私が日本から帰ってきたらよく家事やってくれるし自分で掃除機も買って頑張って掃除しようとしてくれてます。你用过掃除機吗？没用过这样的。うちにあるさ、なんか大きい古い使えないやつはあるんだけどね。啊，那个大肚子是吧？うん啊。暑い暑い。ノンソンの家はさ、埃が多いよね。外も埃あるし、靴交換しないから、家の中に埃が入りやすいね。毎日掃除しても床が汚いの。子供もいるし。我买了个带线的，不带线的很贵。但是不带线的很方便。没有劲。哇。怎么样？你的房间呀？上面漂亮，下面我你加油！不能看。我在这里看看哈。你再看看。触らないで手汚いからやめて。漂亮哈。跟着你朋友帮忙哈，太危险了。手怪我するかもしれない。爸爸加油でいいよ。我能这个吧？この壁の落ちたやつ。啊，但是小儿也能掉，好弄那个。埃がいっぱいあるせいで床についてないよ。やった時あったね。慢点慢点哈，你别弄得我那么太危险了。啊，我在家里也不那个。没事吧？哇，王永真好棒。全棒。小さい頃からの習慣が大事よね。看来爸爸妈妈干活，他也干活。大家干净了吧？干净了。非常漂亮。饭馆都得劲哈。私たちね、2人とも片付けとか掃除が上手じゃないんだよね。実はあなただけじゃないの。私の家は私のママがすごく片付けできる人、すごく片付け掃除が大好きだから。あなた仕事終わった。そう、私やらなかったの。あなたの家はあなたの両親片付けが上手じゃないでしょ。あと家が散らかってること慣れて、あなたも片付けする意識がないでしょ。ダメな人と結婚したね。でも私は綺麗にしたいって思うの、綺麗なところで生活したいって思うから。私も頑張ってるよ。頑張ろう一緒に。ゆうせいにはね、そんなことないようにちゃんと片付けと掃除する習慣を。自分で面白い。ゆうせい我这边的面白全都片付けるよ。真舒服这房间哈。主要这个房间有2大窗户，你知道吧？有太阳，有阳光。然后特色美よね。そうだね。那个地方留了个插排。じゃあエアコン選びに行こうか。看哪喝。房间不大，买个那种挂的就行，小的。那个房间不大，你就买挂式就不闹。小平房。大一平半的。大一平半的哈。这漂亮。这个漂亮，这个也漂亮。还漂亮哈。我看这个这个太贵了。太贵。再我看看这个哈。这个ね。好。買ったエアコン届きました。就是いいね。サービス最高。これが装好了。装好了。で、ここに服の棚ね、今だからギリギリちょうどぐらい。あそこベッド。そう。で、ここに勉強の机を机とか。ここにちょっとソファーとちっちゃい机を置いて。いいんじゃない？とりあえず今必要ないからね。もうちょっと子供たち大きくなって必要になったら好きなの買ってあげたらいい。って思う。这房间很带劲。早上起来有阳光就直接就照进来了。是吧？没有一季季回来啦。我看的颜色是2亮是吧？对、もうね、つけて1時間経ってました。シンコラ、頑張ったよね。頑張った。だから、顔いいしじ。可以。久しぶり食べてないな。でしょ？すっごく食べたかったの。奥亮烤鸡是吧？哇，太棒了，仿佛已经闻到这个味道了。太香了。饱了。把你推了下来。没事。吃完了。太棒了，王永正成了个灰老鼠了，王永正黑给没的。
またね、ゆうもね、お掃除手伝ってくれたもんね。だから汚いんだ。そうだな。丸子想吃吧？烤鸡很好吃的，看看，看看，好香，闻一闻香不香？好香。好香，妈妈做的222烤鸡最好吃了，是吧，云子？よいしょ。烤多长时间？烤1个小时。烤好啦。哇，黄金鸡，太帅了！哇，还有2个菜都是我爱吃的。good，刚好它不是嘎？哇，还有糖，哎呦，いただきます。太棒了！哇，我吃吧。哇，太棒了！它含辣子了。啊，特别香呀。你也讲一讲。酱油更香。好吃吗？太棒了。今日は2人で片付けしたけどさ、2人とも片付けできないんで。そう、2人とも片付けできないから頑張ってやろうね。好吧。相互监督。そう。ゆうせいは片付け上手な子になれるように、私たちもお手本になれるように頑張んなきゃいけない。游泳的话，玩女生们都自己熟悉。嗯。我们每培养出一个好习惯，让游泳有一个好习惯。就怎么说呢？我们自己都不会飞，游泳飞起来。本当はあなたの両親の家も片付けしてあげられたらいいなって思うんだけど、自分たちの子に精一杯だね。いや、片付けてもマラソンになるから。あ、それもある。那才是生活习惯。加油吧。咱们现在。